にちは、柴田です。今回はヤマハの SG1000 のレビューになります。このヤマハの SG1000 はね、未だに人気で、有名ギタリストもたくさんの方々が使用しております。高中正義さんを筆頭に野呂一生さん、あとサンタナとかイースタンユースの吉野さんが使ってることでも有名ですね。野呂一生さんはヤマハのアマチュアのコンサートの時に入賞して、この SG1000 をもらったらしいんですよ。その時からずっと愛用していると。イースタンユースの吉野さんに関してはもうね、このトグルスイッチを取っ払っちゃって、両方ともガツンとね鳴るようになっているらしいんですよ。でその独特のサウンドを出すにはこの SG1000 が一番向いていると。それで長らく SG1000 を使っているそうです。高中さんはライブではよく SG2000 を使っているんですけれど、レコーディングの時は SG1000 を使う機会の方が多かったというふうなコメントもあります。未だに大人気のこの SG1000 なんですが、 SG というとね、やはりギブソンの SG を思い浮かべるかと思うんですが、シェイプ的にはね、なんとなく SG なんですけど、スペック的にはどちらかというとレスポール寄りです。マホガニーバッグにメイプルトップ、そしてネックもマホガニーで、この SG1000 の特徴としてはエボニーの指板になっておりまして、ヤマハ独特のバイサウンドがついていると、いわゆるタップですね。そしてジョイント部分はセットネックになっております。ちなみに SG2000 はスルーネックになってます。この僕の SG1000 は80年製で、まあ、かなり古いのでいろいろいじり倒しておりまして、タップ機能はねフロントのみにつけております。そしてフレットも打ち直しました。10年ほど前に中古で購入したかなり年季の入っている SG1000 なんですけれど、ついにですね、このポットが全く動かなくなりまして、先日千葉管楽器さんでこのポットを総入れ替えしていただきました。まあ、こういった感じで非常に綺麗にね配線してくれております。昔のギターはねほんと強靭にできているので、こういったコントロール系をね直していくとずっと使えると思います。まあ、ただねヤマハギターあるあるということで、古くなってくるとボディに白濁ができてくるんですよ。ご覧ください、こういった感じで白いくすみがね、カビじゃないですよ、くすみができてくるんですよ。こういったところですね。まあこれもね味の一つかなというふうな感じはします。この SG1000 はかなり改造しているので、ピックアップはアイバニーズのスーパー58が載っております。ピックアップ効果も考えていたんですが、このねポットを変えることによって一気に抜け感が良くなったんで、このままでいこうかなと。ポットは通常の国産のものが載っていたんですが、 CTS というですねフェンダーやギブソンが使用しているしっかりとしたポットに交換いたしました。これがねかなりねいい感じでハマったので、こちらの音をねまずお聞きいただきましょうかね。スマホだとちょっと分かりづらいかもしれないですけれども、かなりね CTS の方が抜けがいいです。感じで CTS のこのクリア感っていうのを分かっていただけましたでしょうか。こうやって聞いているよりも体感はねもっとね抜け感があります。では今度はアンプを通した音をお聞きください。Thank you.